超能ネットワーク、ぜひご覧ください。アイアン超能、カモン。でもちょっとこうやっぱり蝶野さんへの愛が橋本さん好きすぎて、うん、マルティナさんに対するちょっとジェラシーを持ってる部分あります。一回その前の有名なゲップ事件ですね、マルティナさんがこう料理を振る舞ってくれて、それで美味しくて、でいつもの癖でベーって長いやつをした瞬間にもう本当に聞いたことのないゲラアウトっていう漫画でしか読んだことのないゲラアウトって、その生ゲラアウト聞いて、何を怒っとんのやこの女はそしたらもう急も友人だと思ってる蝶ちゃんがごめんむちゃ今日だけは帰ってくれっつって追い出されたよ俺っつってゲップの何が悪いんやって言ってましたからねそんなだってそれドイツで、いや何か蝶さんが主催していただいたパーティーで、でも蝶さんはかたくなになんか橋本さんをマルティナさんに合わせるのはあんまり最後の最後までちょっと嫌だったみたいなところに